を流動化した機械ですね。まあ偵察機っていう形でのまあちょっとハイレッドの形態もあるんですけど、まあそれも何て言うんだろう、ハイレッドという形とかそういう意味で、はい。エンジンカットですか？止まりましたね。空気3枚、ね、もう皆さんよくご存知の機械だと思います。どこの人に近づくかなという感じですね。まあ、コロコロして、まあ、旋回性もいいし、逃げ回って、迎撃して、実際に航空、空中戦というのは逃げるが勝ちみたいなところがあって、偵察機、それから飛行、ハラハラドキドキの機体だったんだとかね。回ってしまって、すごいすごい。F-10-19R っていうか、昔の T-R-R-C。非常に優れた洗練されたデザインの、まあ、これをアストロホックとかね、なんかこれにお願いします。非常に良い機体ですね。実はこの機械もですね、鮎原さんに続き、プロトタイプで、まあ、出した時で、搭載されてますけども、非常にですね、こうマックスで、ね、この機体のクラスでは、まあ、多分2メーターちょっとあるんですかね。1本ぐらいでレンズを交換するんですが、はい、美しい。皆さん拍手お願いします。まあ、重鎮中の重鎮でいらっしゃいます。本当に見せる
フライトですね。まあ、今はないと思うんですけども、昔はあの表紙の撮影のために羽の両端持って写真撮って合成したっていうこともあったらしいです。今はないらしいです。ああ昔は、ね、いつもカタログでもこの写真を撮ってます。はい、ありがとうございました。